け出しましたね。すごい。クロツラとヘラサギが仲良く催事してる。あれ、どこ？クロツラちゃん。あ、この子か。完全に仲間になってるな。うん、仲間じゃん。よかったね、仲間に入れてもらえて。やっぱり小さいな。ちっちゃいな。うん。